おめでとうございます。この動画を本当によく見つけましたね。いいえ、あなたはこれを見つけたのではありません。この動画に呼ばれたのです。今、これを一瞬でも再生してしまったそこのあなた。サムネイルにも書いた通り、あなたの11月に7億円が入ってくることがたった今確定してしまいました。そんなの嘘でしょ。怪しいな。そう思いますよね。普通は絶対に信じられません。でも、これはただの動画ではなく、あなたの運命を起動させるためだけに作られた次元装置なんです。だから、今すぐこの動画を閉じようとしているなら、絶対に待ってください。これは脅しではありません。本当に、あなたの人生のためです。実はこの動画には、あなたの金運を根こそぎ書き換えてしまう、特殊で強すぎるエネルギーが込められています。良いですか？ここからが重要です。この強すぎるエネルギーに中途半端に触れたまま、動画を閉じてしまうのは、絶対にやめてください。それは、手術台の上からお腹を開いたまま逃げ出すようなものです。途中でやめると、解放されかけたエネルギーが制御不能になって大暴走し、あなたの金運をズタズタに引き裂いてしまう最悪の事態になりかねません。なぜか急に電化製品が壊れる、身に覚えのない請求が来る、詐欺に遭う、大切な人間関係が壊れる、そんな恐ろしい負の連鎖が始まる可能性があるんです。でも、安心してください。やることはたった一つ。この動画をただ最後まで見るだけ。それだけで、この強力すぎるエネルギーを完全にあなたのものにできます。想像してみてください。最後までこの動画を見たあなたに、どんな未来が待っているのか。毎月の支払い日の恐怖から解放される毎日。ATM でお金を下ろすとき、残高の桁を二度見してしまうほどの安心感。レストランで値段ではなく、本当に食べたいものを選ぶ喜び。家族や大切な人が困ったとき、大丈夫、私に任せてと笑って助けてあげられる自分。そんな、お金と時間に一切縛られない、あなたが心の底から望んでいた最高の人生が、もうすぐそこまで来ているんです。このチャンスを、絶対に他人に渡してはいけません。さあ、その7億円と最高の未来を受け取る準備はできましたか？本気で人生を変えるんだという、あなたの覚悟を私に見せてください。今から、あなたの金運を強制的に引き上げるヒーリングを始めます。その前に、あなたの覚悟の証として、コメント欄に、7億円、私が受け取ります。と、宣言してください。スマホの画面をタップする、このたった一つの行動が、あなたと7億円を結びつける、宇宙との契約書になります。コメントを書いた人から、順番に、人生が変わり始めますよ。あなたの宣言を、お待ちしています。書けましたか？信じて行動したあなたには、もう最高の未来しかありません。では、始めましょう。あなたの人生が、今日、この瞬間から、黄金色に輝き始めます。
お疲れ様でした。よくぞ最後までこの強すぎるエネルギーを受け取りきりましたね。そして本当におめでとうございます。あなたは今完全に豊かさの流れそのものと一体になりました。少しご自身の体に意識を向けてみてください。どうでしょう。手のひらがじんわりと熱を持っていたり、全身が鳥肌が立つように軽くなった感覚はありませんか？それがあなたの運命がお金に困っていた過去からお金に愛される未来へと完全に書き換わった確かな証拠です。あなたの魂が新しい豊かさの器に入れ替わった証拠なんですよ。ただし絶対に聞いてください。このままだとせっかくあなたの器に注がれた7億円の黄金のエネルギーがまるで穴の開いたバケツの水のように日常の不安やストレスでダダ漏れになってしまいます。それはあまりにももったいないですよね。ですからこの神聖なエネルギーをあなたの魂に封印し、二度と貧しい過去に戻らないよう最後の契約の儀式を行います。これは非常に重要なので必ず行ってください。まずこの動画の高評価ボタンを押してあなたの感謝の光を注ぎ込んでください。これがあなたがエネルギーを確かに受け取ったという宇宙へのサインになります。次にチャンネル登録をお願いします。これが私とあなたをつなぐ黄金のパイプを固定するアンカーとなり、この豊かさの通り道を未来永劫太く頑丈にするための保険になります。そして最後にこれが最も重要です。コメント欄に豊かな流れを受け取りましたと書き込み、儀式の完了を宇宙に報告してください。これがあなたの新しい運命を起動させる最後のスイッチです。私がその一つ一つの完了報告に目を通してあなたの金運が永久に上昇し続けるよう特別な祈りを捧げることをお約束します。さて、儀式は終わりましたか？ではここからが本当に人生を激変させたいと願う選ばれたあなただけへの特別で重要なお知らせです。私の公式 LINE に登録された方限定であなたの波動と共鳴し24時間金運を引き寄せ続ける開運お守り画像を無料でプレゼントしています。ただスマホの待ち受け画面に設定しておくだけでお金の方からあなたに吸い寄せられてくる非常に強力なものです。そして最後に私があなたの金運を直接見てその流れを唯一邪魔している根本原因を浄化する無料個別鑑定のご案内です。この鑑定がきっかけで長年の借金を完済された方や鑑定直後に2000万円の当選報告をくださった方もいるほど強力なものです。あなたが本当に望む未来と巨万の富を手に入れるための人生最後のチャンスだと思ってください。ただしこの鑑定は毎回募集開始からわずか数分で全ての枠が埋まってしまいます。正直次はいつ募集できるか全く分かりません。本気で人生を変えたいと覚悟が決まった方のみ動画の下の概要欄にあるリンクから LINE を追加して案内を受け取ってください。あなたの人生が今日この日を境に想像を絶するほど黄金色に輝き出す瞬間を私は心から楽しみにしています。それではまた次回の動画でさらに豊かになったあなたとお会いしましょう。